どうもシュートです。さあ今回はですね、こちらのロナウジーニョガウショということで、ロナウジーニョ選手をね、昨日配信で当てたので早速使っていこうと思うんですけれども、まず能力値見ていきますと、身長182センチで ST と MF、 それからレフトウィングが最初からできるっていう感じですね。でまあこの圧倒的な能力ですよね、本当に、ドリブル系とかも完走してて、でグラッパフラッパも高い、決定力も高い、フリーキックもできる。スピシュンもある程度あって、キック力もある程度あると。フィジコン、ボディコン高いところね。もう本当にこれやばい。フィジコン86でボディコン99はもうほんまチートです、マジで。で、逆足23と、コントロールカーブ、それからワンタッチパス、アウトスピンキック、この辺のスキル自分が好きかなと思います。で、ちょっと気になるところがやっぱりナンバー10っていうところですよね。ナンバー10発動するのが ST、OMF、CMF なんですけれども、まあ、レフトウィングとかで使えばね、ナンバー10発動しないんですけど、やっぱロナージーには CF ついてたらめちゃめちゃ最高だったかなと思うんですけれども、まあ、ロナージーの使用感であったり、まあ思うところっていうのは試合中にまたね話していきますので、まあ、早速ね試合の方やっていこうと思うんですけれども、今回はね ST と OMF、2試合やっていこうと思います。監督はブルーのジェネシオ監督でやっていきます。それでは早速やっていきましょう。さあマッチングしましたということで、お絶好調いいですね。あ、じゃあこのまんまでいきます。さあ対戦よろしくお願いしますということで、まず ST のロナウジーニョを使ってるんですけど、まあ、OMF はまだぶっちゃけ使ってないんですけど、ST のロナウジーニョは昨日一回使ったんですけどね、操作感はだいぶいいです。もう本当に操作感はめちゃくちゃいいです、マジで。あのね、まず ST で使う時の使い方っていうのは、あ、まあ先に AI の話しようかな。 AI 面はねもう本当にやっぱナンバー10なので、正直まあ期待はしなかったですけど、やっぱり AI の部分はあんまりよろしくはないですね。うん、下がってきてほしくない時にどうしてもやっぱ下がってしまうんで、ナンバー10だと、まあその部分はあんまり良くないかなと、やっぱり予想通りではありましたね。ただいいところっていうのは、やっぱりそう下がってきてくれるので、縦パスを当ててあげて、ロナウジーニョワンパン持ってるので、そこで落として、抜け出させる。抜け出すとね、スピシュンもそこそこあって、ボディコンフィジコンがすごい高いので、まああんまり相手に潰されることがないんですね。だから当てて、もう抜け出しさせてしまえばパス号で、なんとかできるんですけど、まあ、そこの使い方っていうのはまず一つですよね。で、二つ目の使い方っていうのは、まあ、ST だと下がってきてくれるので、まあ、そこを OMF が、オフェ線高い選手とか置いてあげるとね、しっかり抜け出して、その裏を取ってくれるので、まあ、その、なんていうんですかね、ポジションの入れ替えっていうことを考えたら、まあ、案外結構いいのかなと思うんですけども、まあ、やっぱり AI 面が、あんまりよろしくないので、まあ、こういう使い方はね、できるんですよ。そう。やっぱシュートとかもね、すごい上手いんですよね。やっぱコンカとかすごい決まるので、昨日の配信とかもね、めちゃめちゃエグいシュート決めてたので、いきなり外しようで3ゴール1アシストやったかな。そんぐらいね、やっぱ使いやすさある選手なんですよ。こういうとことか。ね、今、まあ、ちょっと取られましたけど、一発目、潰されなかったでしょ、ビエラ相手に。まあ、そういうフィジカルを持った選手なんですよ。でスピシュンも92、97と補正かけたらね、でドリブル能力あってワンパン持ってて、パス能力もあって、決定力もあると、もうねチートなんですよぶっちゃけ、ナンバー10ってとこ以外除けば。だからレフトウィングとかを、採用してる監督を使うのであれば、普通にねそこはもう本当にガチスカ入ってくると思うんですけど、やっぱナンバー10っていうところをうまく使える人じゃないと、まあ、ロナウジーニョ、まあ、ST だとガチスカちょっと厳しいかなと思います。こういうとことかね、やっぱ下がってきてくれるじゃないですか。そこを OMF とかでうまく使ってあげるっていう使い方、こういうとこもね上がってこないんで、そううまく使える人じゃないとちょっと厳しいかもしれないですね。僕はぶっちゃけそこまでうまく使いこなせる自信はないですね。ちょっと前半はね1対0とまあ1点決めましたけど、あんまりちょっと喋りすぎてロナウジーニョで見せれてないので、ちょっとロナウジーニョしっかり使っていきましょうか。さあここ奪って、そうこういうとことかね、まあ多少やっぱ前空いてたら上がってくはくれるんですけど、いやパスやばいや外すんかい、外すんかい、いやパスエグかったな今の。いやああいうのもね通しちゃうんですよね。やっぱロナウジーニョすごいね使いやすさはあるんですよ。ボールさえ持たせてしまえばもう完璧なんでね、まあしっかり当てて、あとは当てて落としてワンタッチで落として抜け出させると、もうその使い方が ST は一番いいですかね。さあこういうとこまずちょっと OMF 当ててでこう落としで、ずれないんでね落としが、であとは抜け出させて早いんで、あーちょっと当たっちゃったか。まあでもねもう追いつかれる気もしないんでね、ああいうところもう抜け出しちゃえば。
さあ、マッチングしましたということで、OMF で使っていこうと思います。オロナジーニョ、まあ普通ですね。オッケーオッケー。ホワイトさんは、疑似 3CF ですね。さあ、対戦よろしくお願いしますということで、さあ、ロナージーニョ、今回は、もうちょいしっかりうまく使っていきたいですね。ただでも OMF はね、僕初仕様なんで、まあどうなんでしょうね。どうやって使ったらいいんですかね。まあこういうとこ、あ、ちょっと上がってきてくれるのかな。お、ナンバーテン、OMF ありかも。今の動きだけ見たら。あそこ上がってきてくれるのはね、正直でかいっすね。うん、だいぶでかい。さあ、こういうとこ、CF 当てて、あ、上がってきてくれますね、全然。OMF ありかも。あ、今作、ナンバーテン結構いいのかな。前まであんな上がってきてくれなかったんでね、ぶっちゃけ。いや、ありかもしれないですね。あれだけ上がってきてくれるなら。ナイス。まずここしか使って、ロナジーニョ上がってこんか、まあ、ちょっと今のところとか下がっちゃうんですね。あだいぶ追い越しちゃいましたね、ロナジーニョ。いやだいぶ追い越しちゃうな。さあ、ロナジーニョ。いやー、惜しい。いやー、ちょっとオフサイドか。まあ、ナンバーテンはやっぱり、まあ、さっきは上がってきてくれてましたけど、まあ、特徴はやっぱ真ん中で受けてくれるので、そこをあえて活かしてあげる。うん、しっかりそこにパス預けて、そこから展開力ある選手なんで、そこからのスルーパスとかラストパスとかに期待するっていうのはありかもしれないですね。空いた、ロナジーニョ。あーお、いや、体強い。さあ、ロナジーニョ来い。いや、ロナジーニョ使おうとしてやっぱうまくできないですね。あの、 いつも通りやることが大事だとは思うんですけど、やっぱね、どうせロナジーニョ動画撮ってるならロナジーニョで活躍させたいんでね。さあ、一旦預けて奥つけるで流す。いやー、そのパス流れるか。イニエスタやから大丈夫やと思ったんけどな。トラップ挟んだ、よかったですね。さあ、ここをロナジーニョ当てる、一旦落とす、つけるで、こっち当てるで、ロナジーニョ預ける。ロナジーニョコンカ、いや入らんか。ちょっとね、昨日この辺から決めたんでね、ちょっと若干入るかなと思ったんですけど、ちょっと惜しかったですね。まあ前半は 0-0 と。ちょ、大丈夫かなこの動画。叩かれへんかな叩かれへんかな。あんまりうまいこといけてないっすね。オッケー。危ねえ。さあ、ここ上がってきてくれるのはマジで。多少上がってくれるんすよね、ロナジーニョ。ナンバーテン。さあ、ワンタッチ。いいパス。いいパス。いやー、惜しい。さあ、奥当てる。ロナジーニョ落とす。ロナジーニョ運ぶ。来た。いやー、えぐい。フィジカル強すぎる、マジで。マジでフィジカル強い。えぐい。今ね、いけると思ったんですよ、でも。さあ、デコナイス。一回ターン。オッケー。ちょっと本調子になってきましたね、やっと。ルンメ逃げ、当てる。ロナジーニョ。あー、ルンメ逃げやから、そりゃパスは。やっぱルンメ逃げにパスは期待しちゃダメですね。オッケー。さあ、はたかせて、さあ抜け出した。ロナジーニョ。いやー、惜しい。ちょっと早かったかな、シュート。いやー、ダブルタッチ発動せん。マジか。いや、リュカナイス。ロナジーニョ。使わそうとしすぎっすね。対戦ありがとうございました。ということで、まあ2試合で2ゴールですね。まあちょっとぶっちゃけ微妙な感じではありましたけど。はい、まあロナジーニョ使って2試合やっていきましたけれども、まあ一応どっちもね、ロナジーニョの2ゴールで勝利を飾ることはできましたけれども、まあちょっとね、お見苦しい試合にはなったかな。っていうかね、ちょっと寝起きなんでちょっと勘弁してください。ごめんなさい。まあただ普通にやっぱり使いやすいですね。うん、軽さもあって、2点目のあのフィジカルね、うん、あれがすごい良かったですね。まあああいうところがあるので、やっぱロナウジーニョ使いやすいかなと思いますし、ただやっぱり気をつけてほしいのは AI の悪さ。ナンバー10なのでしっかり下がってくるっていうところも考えて使ってあげるっていうのはすごい大事かなと思います。で、 OMF で使うとね、普通に飛び出したりしてくれたので、まあ OMF の方がいいのかなとは、うん、使ってて思いました。はい、それではね、今回はここで動画終わっていきたいと思います。チャンネル登録、高評価ぜひよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。ご視聴ありがとうございました。